今日はフローズンヨーグルトを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はフローズンヨーグルトを作りたいと思います。今回はふわふわシャリシャリ食感のとてもさっぱりとした美味しいフローズンヨーグルトを作っていきます。味付けはですね、プレーン味、ブルーベリー味、マンゴー味、この3種類作っていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにプレーンタイプの材料からご紹介します。材料はこちらです。ヨーグルト、生クリーム、蜂蜜、こちらの3つの材料で作っていきます。まず今回ヨーグルトなんですが、最近ね流行っている R1、こちらを使っていきたいと思います。これね、加糖タイプのものでね、一番ベーシックなものになります。このヨーグルトはね、お好みのものを使用していただいて OK です。そしてプラス甘みで蜂蜜を使っていきます。この甘さに関しましてはお好みで調整してみてください。もし蜂蜜がダメな場合はお砂糖などで代用してください。その場合もお好みで甘さは調整してください。そして生クリームなんですが、今回は動物性の乳脂肪分が 35% のものを使用していきます。こちらも同様にお好みのものを使ってください。続いてブルーベリー味の材料をご紹介します。材料はこちらです。ヨーグルト、生クリーム、冷凍ブルーベリー、お砂糖。ブルーベリー味はこちらの4つの材料で作っていきます。まずヨーグルトは先ほどと同じ R1 のねカップタイプを使用していきます。生クリームも同様です。プラスここにですね、冷凍ブルーベリーを使っていきます。こちらね、生のブルーベリーを使っていただいても OK です。そして甘さはお砂糖を使っていきます。こちら先ほど使ったね、蜂蜜を使っていただいても OK です。続いてマンゴー味の材料をご紹介します。材料はこちらです。ヨーグルト、生クリーム、冷凍マンゴー、練乳。マンゴー味はこちらの4つの材料で作っていきます。マンゴー味もヨーグルトとあとは生クリームは一緒です。そしてそこに冷凍マンゴーとあとはこちら甘さはですね、練乳を使っていきたいと思います。こちらも先ほどのね、ブルーベリーと同じで蜂蜜やまたはお砂糖などで代用していただいても OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まず一番初めにプレーンタイプから作っていきます。まずボウルの中にこちらヨーグルトを入れます。こちらも入れていきます。そしたらここに蜂蜜を加えます。そしてこの2つをよく混ぜましょう。このようにトロトロで滑らかになれば OK です。続いて生クリームを泡立てます。まずボウルに氷水を張ってその上に泡立てるボウルを置きます。そして生クリームを加えます。これをですね、7分立てぐらいまで泡立てます。はい、OK です。このようにね、ピンと角が立つぐらいまで泡立ててください。それではこの2つを合わせていきます。まずね、ヨーグルトの方に生クリームを1すくい入れましょう。そしてふわっと混ぜます。一度に入れると混ぜにくいので少しずつ加えていきます。はい、OK です。そしたらまた加えます。そして混ぜましょう。そして残りの生クリームを加えます。そして混ぜます。はい、OK です。このようにね、ふわっとしっかり混ぜてください。それではこちらをタッパーの中に入れていきます。こちらの容器は何でも大丈夫です。この中に入れましょう。そして平らにします。こうやってね、ゴムベラを上下に揺らすと平らになりやすくなります。はい、OK です。それではですね、蓋をしてまずこちらを冷凍庫で2時間冷やし固めます。それでは続いてブルーベリー味を作っていきます。まずこちらの冷凍ブルーベリーをレンジで加熱して解凍します。このまま入れて、そしてここにお砂糖を加えます。で絡めましょう。そしてこれで一度電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、1分加熱しました。そしたら一度混ぜましょう。そしてね、お砂糖のシャリッという感じがなくなるまでしっかり混ぜてください。はい、ブルーベリーの準備はこれで OK です。それでは続いて別のボウルにヨーグルトを出します。こちらも出します。はい、 OK です。そうしましたらね、一度ヨーグルトだけを滑らかになるまでしっかり混ぜてください。は
はい、OK です。このように滑らかになるまで混ぜましょう。そしたらね、先ほどね、解凍したこちらのブルーベリーとヨーグルトを合わせていきます。この中にヨーグルトを加えます。そして混ぜましょう。はい、ざっとこんな感じに混ぜれば OK です。それでは生クリームとブルーベリーを加えたヨーグルトを合わせていきます。生クリームを作る工程は先ほどのプレーンと同じなので割愛させていただきます。だいたい7分立てぐらいまで泡立ててください。そうしましたらこちらのヨーグルトの生地の方に生クリームを1すくい入れます。そしてふわっと混ぜましょう。はい、そして混ざったらもう1すくい入れます。そして混ぜましょう。そして最後残りの生クリームを入れます。だいたいね3回ぐらいに分けていただくと混ぜやすいと思います。そして混ぜます。はい、 OK です。このようにふわっと混ぜてください。そしてこちらも同じように容器に入れます。そして平らにしましょう。はい、 OK です。ではこちらも同じように蓋をしてこのまま冷凍庫で2時間冷やし固めます。それでは続いてマンゴー味を作っていきます。まずこちらの冷凍マンゴーを解凍させます。電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、加熱しました。そしたらフォークで軽く潰します。はい、 OK です。マンゴーはこのように潰してください。では続いて別のボウルにヨーグルトを開けます。そしてここに練乳も加えましょう。そしてこの2つをよく混ぜます。はい、このようにしっかり混ぜてください。そうしましたらこちらのマンゴーにヨーグルトを合わせていきます。ヨーグルトを全部入れます。そして混ぜましょう。はい、マンゴーヨーグルトの準備はこれで OK です。それでは続いてマンゴーヨーグルトと生クリームを合わせていきます。こちらの生クリームも先ほどと一緒なのでやり方は割愛させていただきます。だいたい7分立てぐらいまで混ぜるようにしてください。ではこちらのマンゴーヨーグルトの中にまず生クリームを1すくい入れます。そしてふわっと混ぜましょう。そしてよく混ざったらもう1すくい加えます。そしてまたふわっと混ぜましょう。そして最後残りの生クリームを加えます。そしてふわっと混ぜます。 OK です。このようにふわっとよく混ぜるようにしてください。それではこちらも同じように容器に入れていきます。そして平らにします。はい、 OK です。ではこちらも蓋をして冷凍庫で2時間冷やし固めます。はい、今2時間冷やし固めました。そしたら一度蓋を取ります。今ねこのように半分ぐらい固まっている状態です。そしたらスプーンで一度全体を混ぜましょう。ところどころがねシャリシャリっとこのように固まってます。周りの方が固まってるのでしっかりね周りを剥がしてそして全体を混ぜてください。はい、このようにふわっと混ぜたらまた平らにしてください。そしてもう一度蓋をします。そうしましたら次は冷凍庫で1時間冷やし固めます。はい、続いてブルーベリーです。ブルーベリーも2時間冷やし固めました。そしたら蓋を開けます。今こんな感じの状態です。こちらも同様に一度混ぜましょう。はい、 OK です。それではこちらも同じように平らにしてまた蓋をして同様に1時間冷凍庫で冷やし固めます。はい、続いてマンゴー味です。蓋を開けます。ではこちらも同じように混ぜてください。はい、 OK です。こちらも平らにします。この冷やし固める時間に関してなんですけれども冷凍庫の置き場所だったりとかあとは冷凍庫の環境によっても固まる時間が変わる場合がありますので様子を見ながら冷やす時間は調整してください。そしたらねまた蓋をしてこちらも同様に1時間冷やし固めます。はい、1時間経ちました。それでは開けます。じゃじゃん。はい、今こんな感じです。そうしましたらこちらをまたスプーンで混ぜます。先ほどよりもねシャリシャリという感じで固まってます。だんだんね空気も含まれてどんどんねシャリシャリふわっとした仕上がりになってきます。はい、 OK です。そしたらまた平らにしてそして蓋をします。これをですねまたさらに1時間冷やし固めます。は
はい、そしてブルーベリーとマンゴーも同様です。こちらもですね、今1時間冷やし固めました。もう一度しっかりと混ぜて、そしてまた1時間冷やし固めます。混ぜます。はい、OK です。それではこちらもまた蓋をして冷蔵庫で1時間冷やし固めます。はい、さらにまた1時間経ちました。それでは蓋を開けます。はい、こんな感じで冷やし固まってます。では先ほどと同様にスプーンで混ぜましょう。もうかなりね、シャリッとしたフローズン状に仕上がってきてます。はい、OK です。これね、今でもかなりね、ふわっとした状態になってるので、もうね、この時点で召し上がっていただいても大丈夫です。もう少しね、ふわっとさせたい場合は、あと1回ほどね、1時間冷やし固めて、その後混ぜて召し上がってください。こちらはですね、あともう1回ね、冷やし固めたいと思います。蓋をして冷凍庫で1時間冷やし固めます。そしてブルーベリーとマンゴーも同様に一度取り出して、そして混ぜてもう一度冷凍庫で1時間冷やし固めましょう。はい、1時間経ちました。それでは蓋を開けます。はい、今こんな感じです。ではね、最後もう一度混ぜます。はい、もうね、かなりシャリシャリっとした食感になってますね。はい、こんな感じで仕上がりました。このようにシャリシャリふわふわな食感になってます。こちらがね、4回目の仕上がりです。このぐらいがね、ちょうどいいんじゃないかなと思うんですが、お好みで3回ぐらいでもいいかなと思います。それでは続いてブルーベリーの仕上げです。こちらも混ぜます。はい、ブルーベリーもこのようにふわふわシャリシャリな仕上がりになりました。続いてマンゴーです。こちらも最後かき混ぜます。はい、マンゴーもこんな感じでシャリシャリふわふわで美味しそうに仕上がりました。それではね、器に盛りたいと思います。はい、これでフローズンヨーグルトの完成です。こんな感じに仕上がりました。こちらがプレーンタイプのフローズンヨーグルト。そしてこちらがブルーベリー。そして真ん中がマンゴー味です。どれもとても濃厚で美味しそうに仕上がってます。あとはね、ヨーグルトのカップにディッシャーで盛るとこんな仕上がりになります。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではまずプレーン味からいただきます。いただきます。美味しい。生クリームも一緒に加えてるのでさっぱり濃厚な仕上がりになってます。ふわふわですね。では続いてブルーベリーもいただきます。美味しい。ブルーベリーのね、この果肉感もいいですね。では最後マンゴー味もいただきます。美味しい。マンゴーの風味が口の中に広がってすごく美味しいです。マンゴーとヨーグルトすごく合いますね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のフローズンヨーグルトのポイントです。まずヨーグルトなんですが、今回私はね R1 のヨーグルトを使いました。こちらはね加糖のヨーグルトなんですが、お好みのものを使用していただいて OK です。もし無糖タイプのものを使う場合は甘さはお好みで調整してみてください。あとね、今 R1 とかでもブルーベリー味のヨーグルトとか、あとはいろんなフレーバーのヨーグルトが出ているので、そういったものを使っていただいてもいいかなと思います。今回はそのプレーンのヨーグルトにブルーベリーとあとはマンゴーを加えて作りました。こちらもですね、お好みのフルーツを入れて作ってみてください。そしてヨーグルトと生クリームを混ぜる時のポイントなんですけれども、こちらはね数回に分けて混ぜるようにしてください。そうすることでまんべんなくね全体が綺麗に混ざり合います。そして混ぜ終えたらですね、一度冷凍庫で2時間しっかり冷やしてください。そうするとね、周りから少しずつ固まってきます。そして2時間経ったら一度取り出してスプーンでねふわっと全体を混ぜてください。一度混ぜたら2回目からは1時間おきにだいたい3回から4回ほど繰り返して混ぜるようにしてください。そうすることでとてもふわっとした食感に仕上がります。もし途中で混ぜるのを忘れてカチカチになってしまった時は、一旦取り出して少しね柔らかくなるまで溶かしていただいて、その後もう一度ふわっと混ぜて固めてみてください。そうするとふわっとした食感になると思います。あと食べる時にちょっと硬くなってしまった時も5分ぐらい置いていただくとスプーンですくいやすくなると思います。材料が手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。
はい、ということで今日はフローズンヨーグルトを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。